貧民会からこんにちは。極貧貧美です。4回目の動画で恐ろしいタオルを紹介していた貧美ちゃん。最近よからぬ話を耳にしました。タオルは頻繁に買い替えないと洗濯機壊れるらしい。やばい。理由は、タオルはほつれ始めると繊維くずが半端なく出るそうで、糸くずネットでは対処できなくなり、それが洗濯機内の各所に蓄積し、故障に至るという話でした。真偽をはっきり調べ上げたわけではありませんが、非常に納得できる理屈です。急に怖くなってきました。重い腰輪でタオルを買うことにした貧美ちゃん。100円ショップを見に行ったり、ホームセンターなどに行ってみたり、だいたい4枚買うと1200円になりそうです。まあ、洗濯機買い替えるより全然安いですね。そんな時思い出したのがこちら。まだ元号が平成だった頃、通りかかった婦人服用品店で買ったさらしです。婦人服用品店ってなかなか入りにくくないですか？結構勇気がいりますよね。私はこの時初めて入りました。このお店は店頭に50円のおしぼりとか置いてあったので入りやすかったです。おしぼりタオルと一緒に買ったのがこちら。なぜこれにしたのか覚えていないのですが、悠久の時を経て、これ、切ってタオルに使えるじゃん、となりました。10メートルあるらしいので10枚くらいできるはずです。タオルほど、繊維くずも出なさそうな佇まいです。なんとなく、薄い分洗濯機でもかさばらないし、役立ちそう。何よりも、タオル代が浮きました。それでは本編スタートです。